果てのない砂の海を漂流する私たちの漂泊船。この先のドロクジラにまつわる記録は私の個人的な日記である。俺は未来のために書くのです。印は記録係なんかやらないんだよ。辛い記録ばかりさせてすまないね。世界に触れたら災いが起こるよ。あんたらはここで一生泥船ごっこでもしてろよ。俺たちもどこか遠い世界へ行きたい。流れ島だ。君、名前は？そんなのないわ。あなたたちの求めるものは私たちの世界にある。ついに審判が下ったのだ。罪人？私たちは？楽しみで楽しみで他のことなんか考えてらんねえよ。やっぱり君の気配か。こんな世界はもうどうでもいい。ずっとどうでもいいことだったのに、なぜこんなに苦しくなるの。この島が私たちの大事な世界の全てだった。クジラの子らは砂上に歌う。